眼科医の平松です。今日は白内障手術〇〇法とか〇〇のやり方みたいなのがあるんですけど、まあ、そういうのを受けた方がいいんでしょうかっていう質問についてお話ししようと思います。意外とよく受ける質問なんですけど、白内障手術って実はいろんなやり方あるんですね。で、そのやり方とかが結構、まあ、ネットとか、まあ、いろんなこう本とかで、このやり方素晴らしいみたいに書いてあるのがあって、まあ、それ受けたいなっていうふうに思う人、まあ、自然な流れだと思うんですよ。でもそれって注意しておかないと、ちょっと逆に良くないんじゃないかなってこともあるので、今日の話を最後まで聞いていただければと思います。白内障手術は、まあ簡単に言って汚れた白内障をただ取って、代わりに人工のレンズを変える。これだけのことなんですけど、その取り方、白内障の汚れ自体を吸収するやり方にいくつかやり方があります。昔はですね、まあそもそも、白内障の袋を円形に切って、D&C っていう、まあ、最初は一種法っていうのがあって、D&C って言って、こう、パキって割って、中を取るみたいな、そういう方法があったりして、あとはスカルプトとか、あとは、プレチョップ法とか、チョップ法とか、コーナーワンドとか、エイトチョップとか、まあ、なんかいろんな方法あるんですよ。で、各人が、私のやり方は素晴らしいと基本的に思ってる。まあ、手術ってそういうもんなんですよ、そもそも論。自分のやり方が素晴らしいと思ってないのにそのやり方でやるっておかしいじゃないですか。だって、ダメだったら他のやり方やればいいですよね。っていうことを考えると、やっぱり自分がやってるやり方は素晴らしい。他のやり方はちょっといまいちだなって思うから、そのやり方採用してる。で、特にその自分のやり方が特に特徴的だと、まあ他より優れてるって思いやすいってところもあるし、まあ正直宣伝しやすいってところもあるわけなんですよね。ってなってくると、まあ、何々法だと素晴らしいみたいなのが書いてあります。一方、もう一つが新しい要素としては、まあ、今まではそうやって自分の手でやるっていうのが一般的だったんだけど、もう機械でもうある程度やっちゃうって方法があるんですよね。まあ円形に切ってってさっき言ったけど、それも機械で自動でブーッとやって、で、さっきこう割ってとかいろんなね、プレチョップとかなんだかんだあるって言ったけど、それも機械でもバカバカバカってこう白内障を割って、で、ただ吸うだけっていう状態にしようっていう方法もあります。ただ、そのレーザーの治療っていうのは、まあ残念ながらこう、自費の診療になっちゃうんですよね。まあいわゆるこう、保険診療ではできないので、自費の診療でそういうのを、まあ進める医者もまあまあいるかなっていうふうに思いますと。で、もちろんその、どのやり方が優れてるかっていうと、結論から言うとね、どれが素晴らしいっていうよりは、それぞれ優越があるんです。で、だからこそ、一つに修練しないんですよ。もしね、本当にたった一つの手術だけが素晴らしいんだったら、最終的にそれになるわけですよ。ね、まあなんかいろんな力学とかあるにせよ、まあいい方法を結局は取り入れた方が楽ですから、なんだかんだ言わずに一番いい方法をやるんです。じゃあなんでこんなにバリエーションが出ちゃうかっていうと、実は白内障って、人によって白内障の形って全然違うんですよ。白髪もそうですね。私もこういう白髪あるけど、真っ白な感じになってくる人もいれば、私みたいにこう、しょぼしょぼ白髪になってきてそうじゃない人もいたり、こんな感じで、白内障ってこう、線状に白内障になってきたりだとか、真ん中だけ白内障になってきたりだとか、その硬さも違ったりだとか、度合いが結構違うんですよ。で、このやり方は、この方法にはすごい適してるしっていうのはいろいろあって、まあ、それね、あくまでこれ僕の考え方として、分かっていただければと思うんですけど、例えば D&C っていう昔ながらの掘って切るってやり方に関して言うと、比較的すごい強い白内障とかでも対応しやすい。つまり対応できる幅がすごく広いっていうのがメリットになります。ただしデメリットとしては弱い白内障、すごくあんまり強くない白内障に関して言うと、こう、硬くないんですね、白内障が。だからパキッと割るのがちょっと難しくて、ちょっとごめんなさい、専門的すぎて。ちょっとマニアックな話します。っていう方法になります。で、まあ、よく、これ素晴らしいって言われてるプレチョップとかっていう方法があって、こう、ブニュッとこう、先に割る方法があるんですけど、あれは、まあ、そんな強くない白内障では特に効果的とか。まあ、そうやってね、いろいろね、この手術はここが得意、この手術はここが得意ってあるんですよ。じゃあ、その得意なところはこの手術でってやればいいじゃないって思うかもしれないけど、慣れって問題も結構あるんですよね。例えば昔は僕プレチョップっていう方法を使ったりしてて、今は D&C とかスカルプトっていう方法を使うことが多いんですけれども、やっぱね、同じ手術のやり方である程度やってると、
慣れてるので、ちょっとしたトラブルとかした時の変化を見逃しにくかったりとかするので、そういう意味でメリット結構あるんですよね。だから意外と医者って同じやり方を通すことが多いです。なので、よく何々法が優れてるからこの方法がいいとかって言っても、あんまりそれは話半分に聞いた方がいいかなと。その人はそう思ってんだなっていうふうに思った方がいいと思います。で、この時、その先生のところに行ってその手術を受けるんだったらいいと思うんですけど、他の先生にあのやり方でやってくださいっていうのはあんまりおすすめできないんですよ。野球で例えると、野球がわかんない人はちょっと困っちゃうかもしれないんですけど、野球ってストレートって言ってまっすぐ、カーブって曲がるやつとか、スライダーって言って横に曲がるやつとかあるんですけど、ピッチャーによって投げる人によって得手不得手があるんですよ。だから例えばフォークって言って落ちる、ボールが落ちる溜まって、ストライク、三振を取りやすいってよく言われてるんですけど、逆にあんま不得意な人が投げちゃうと、逆にあんまり良くないとかってあるわけですよね。つまり、この手術式が私が優れてると思っても、それがそんな不得意じゃない先生にこの手術式でお願いしますって言うと、逆に悪いことになっちゃいますんで、だったら、その先生の得意なやり方でやってもらった方がいいと思います。人工のレンズ、眼内レンズの選択はどうなのっていうのも聞かれる方法。これに関して言うとそんなにないですね。つまり、このレンズだと入れやすい、入れにくいって多少あるんですけれども、あんまりないので、じゃあ、私の場合はこのレンズを入れてほしいですってある先生に言ったとしても、それはね、そんなに得て増えてはあんまりないので対応しやすいですね。だからレンズの種類はまだ、なんていうかな、対応効くけど、手術の術式まで指定されちゃうと、正直、やりにくいなって気がしちゃうのがあるので、あんまそこは指定しない方がいいかなっていうふうに思います。で、レンズは全部指定できるかっていうと、できる施設とできない施設があります。場所によっては、うちはこのレンズしか取り扱いませんってところもあるんですよね。はたまた、基本何でも取り扱うけど、ベース、私はこれがいいと思ってるからこれを使いますみたいな。うちはどちらかというとそういうスタンスですけれども、僕はそういうスタンスですけど、ベースこんな感じで、眼内レンズの詳しい動画がありますんで、その種類と使い分けっていうのを私出してますから、それ、3、40分かな、の動画見ていただけると、こんな感じで使い分けてんだっていう私の考え方がわかるかなと思います。それ正解ってわけじゃなくて、一つの考え方なんですけど、そういうふうに使い分けしてるので、で、実は私こういうレンズが気に入ってるっていうかね、ネットで見ていいかなと思うんでやりたいですって言われたら、別にできますよって感じ。僕それさえしていいと思わないけどってこともあるんだけど、ただそこを理解してもらって、そのデメリットもお話しして納得してもらったらそのレンズを使いましょうみたいな、そういう感じの使い方してることが多いですかね。なのでレンズは比較的相談か、手術の術式は相談は不可とは言わないけれどもあんまりおすすめしないので、特殊な何々法で私は行きたいんだってなったら、それやってる先生に言っちゃった方がいいかなっていうふうに思います。ただ、あんまりそれを打ち出してるのって、そうだな。昭和から平成の頃ってそういうのすごい重要だったんですけど、令和の今となってはあんまりそこの差ってあんまないなっていうのが正直なとこかなって思っていただければと思います。そうですね。平成の頃だとそういうのすごい重要だったかなって。今日のお話が参考になれば幸いなので、白内障に関しての手術の動画、実際の動画とか、はたまたレンズの選び方とか、手術後の不調とかいろんなことに関してっていうのも別動画あるんで、ぜひぜひ見ていただければ幸いです。よろしくお願いします。